2021年投手として世界最高のタイトルと言っても過言ではないサイヤング賞を獲得したメジャー球界最強投手の一人、コービン・バーンズ。彼は身長190センチ、体重101キロ、今季がメジャー6年目になる現在28歳の投手。バーンズが一躍メジャー球界の頂点にまで上り詰めた2021年はシーズンの初めからものすごいピッチングでファンを魅了していた。開幕からフォアボールを一度も出さない無四球の連続三振記録を58まで伸ばし、 MLB 記録を樹立すると、8月には MLB のタイ記録になる打者10人連続奪三振を達成し、ギネス世界記録にも認定された。さらに9月にはクローザーのヘイダーと継投でのノーヒットノーランを達成。まさにこのシーズンはバーンズのシーズンと言ってもいいぐらい、常にメディアではバーンズの名前が上がっていた。最終的に2021年のシーズンでは11勝5敗、防御率 2.43 で最優秀防御率のタイトルを獲得し、最強投手の証サイヤング賞を受賞した。バーンズは投球の半分以上を占める最高球速150キロ後半のカットボールを軸に、カーブやチェンジアップ、シンカー、スライダーを扱う投手。先発投手としては珍しく、フォーシームはほとんど投げることのないピッチャーだが、実は2019年までは他の投手と同じように投球割合の 50% 以上をフォーシームが占めていた。ただこの2019年のシーズンではホームランを浴びた球種の多くがフォーシームだったため、翌年の2020年からはピッチングスタイルを大きく変え、カットボール主体の投手になった。2021年にサイヤング賞を獲得し、メジャー球界でも最強の投手として名前が広く知れ渡ったバーンズは、昨年の2022年はこの球威抜群の高速カットボールを武器に、リーグ最多の33試合に先発投手としてマウンドに上がると、シーズンを通して奪三振の山を築き、最終的に243個の三振を奪い、最多奪三振のタイトルを獲得した。昨年は誰よりも先発投手としてマウンドに上がり、誰よりも三振を奪う、そしてクオリティスタートは21記録する球界トップクラスの安定感のある投球内容を見せ、バーンズは一時的にブレイクした投手ではなく、耐久性、安定感も抜群の投手として、名実ともにメジャーを代表する剛腕投手になった。バーンズは2016年の MLB ドラフトで4巡目、全体111位で現在所属するブルワーズから指名され、プロの世界に入った投手。バーンズはマイナーでも群を抜いた素晴らしい成績を残す投手だったが、大学時代は決して強豪チームとは言えない弱小校と言われる大学のチームで投げていた。これほどの投手が強豪の大学に進めなかったのには訳があり、高校時代はアメフトと野球の二刀流で活躍していた選手だったが、野球には全然熱が入らず、メインのスポーツはアメフトだったからだそうだ。ただそれでも数年後には世界最高の投手の証サイヤング賞を獲得してしまうのだから、バーンズの持つ底知れぬポテンシャルには驚かされてしまう。フォーシームを一切投げないメジャー球界を代表する最強投手の一人、コービン・バーンズの今後の活躍にもぜひ期待していただきたい。